朝次郎、シャロン・ホーク著、ジェム・吉岡イラスト。野田朝次郎は1868年1月17日に生まれました。7歳です。朝次郎と家族は長崎の近い富岡村に住んでいました。父野田かかしと母野井きもも食いしんは多く子供がいました。朝次郎は次男でした。そしてかかしは船の作り手でした。朝次郎は父と父の弟子とともに長崎で船を修理する旅を楽しんでいました。朝次郎の母は長い一日になることを知っていたので、息子を行かせたくありませんでした。彼は双葉地区で学校に行けるようになるまで十分な休息を取る必要がありました。彼女はその日、夫に息子を残すように言いました。朝次郎は嬉しくありませんでした。彼は母に父と一緒に行くように頼みました。お母さん、お父さんと一緒に行かせてください。私は父の仕事を手伝うことができます。弟子のケナはわんぱくな朝次郎がいなくなったことを密かに嬉しく思っていました。わかったわ。その代わりお父さんの言うことをよーく聞いて、お行儀よくしていられることを約束してね。朝次郎、朝食を運んで。早くおいで。父の遅れを取ったり、後悔させないでくれ。それと仕事中に居眠りをしないように。食いしんは朝次郎に緑のハンカチを渡しながら、さよならを言いました。ケナは背の高い17歳の少年で、野田さんと2年間一緒に働いていました。彼は朝次郎が参加する苛立たしさを隠しませんでした。そこをどきな、坊主。お父さん、たくさんの船を見てください。朝次郎、急がないと。ザ・スパイラル・ローズという名のイギリスの船が港を出る準備をしていました。マーシャルが船の船長でした。船長は綿やリネンなどの船荷をアメリカへ運搬するまでもう一つ修理があることを知っていました。こんにちは、船長。私が帆柱用の金属の輪を持っています。無事に着いてよかった。これで十分ですか？はいはい、すぐ始めますよ。私の息子です。朝次郎です。僕はかかしと食いしんの2人目の息子です。7歳です。船は大好きです。やってみな。でも船員の邪魔にはならないように。じゃないとサメの餌にされてしまうからな。朝次郎、この船の上では気をつけて。男は泣いてはいけないぞ、朝次郎。かかしさん、どこから始めればいいですか？寸法が合っているといいけど、この仕事は一日中かかるよ。かかしさん、あなたの仕事はいつも素晴らしい。今夜はここにいてください。料理長が特別な食事を用意してくださったようですし、お酒も飲んでいってください。では、お言葉に甘えて、仕事が終わったらいただきます。時間がなくなる前に急がないと。起きて朝次郎、夕食の時間だよ。けな、けな、けな、けな。弟子には非常に才能がある。ええ。その才能が造船の才能ではないのが残念ですけれど。とても頑丈な帆柱を立てることができましたよ。そして明日出発することができます。日本一の造船技師、
かかしに乾杯。ほらケナ、今日頑張った分、遠慮なく飲みなさい。師匠、ここに座って動かないでください。忘れないように。じゃないと師匠に怒られてしまう。早く早く、家に帰ろお父さん、坊や、なぜこの船に乗っている？なぜまだここにいる？